皆さんこんにちは。日本人兵庫県民神戸市民の淡井圭介です。本日2023年11月の9日、18時15分、最近の、解体キングダムを見ていて、平成ジャンプの伊野尾というものでしたっけ、伊野尾くんでしたっけ、あと田中瞳と呼ばれている一級建築士の方、いやもうこういう言い方にどうしてもなるんですよ。たまに偽名使ってる人たちとか存在するから、だからまあもうちょっと話遠回りで申し訳ないんですけども、あの昔見た映像かもしれないですね。でそれはもうすでに混入されてます、解体キングダムで。あの船を解体するところとか、昔撮影した内容とかを使用している可能性が、かなり高い、同じような映像でしたのでね。あとまあ、電気関係の、発電所のコイル、水で切断するところなど、まあ、あるんですよ、本当に。ものすごい水圧で。もう思いっきり、もう、そのね、水が当たっていて、その反発力が生まれるじゃないですか。だからそれこう、無理やりこう、押し付けて、こう、もう先の方はもう、こう、ぶれてるんですけども、すごい振動で、もう無理やり圧力かけて、水で、で、電気のコイル、まあ元は銅だと思うんですけども、まあ長い間電気を通していって、ある程度その脆さが出ているのかもしれません。40年ぐらい、使用していて。まあその間ずっと電気を通してるから、ある程度弱体化してるから切断できるのか、もともと銅だから切断できるのか、ちょっとその辺のところ、僕の方では、詳細ちょっとわからないんですけども、あんまり細かいことを言い始めると。で、ちょっと何が言いたいかって言いますと、音楽業界へ、これ、まあ昔も高島彩ルート宛ての SD カードでのメッセージで、紅白歌合戦に過剰な演出ツアーで知る人もう出さないからっていうことを言ってるんですよ。エネルギーの残存量問題、そちらの方が上ですんで、もうその辺のやつら、どうでもいいですから。だから松任谷由実さんのそのユーミンのっていうところで、なんかね、ドラゴンが火を吹いたりするような、その、かなり大きい、本人が頭の上に乗っていて、ドラゴンの。で、それをばらして、日本中ツアー公演を行ってって、だその辺のところはね、演出に頼りすぎていて、エネルギーの残存量問題を忘れてる。何が大事かっていうこと。だそれだったらただ目立っちゃい人っていうことになってしまうから、ダメなんですよ、本当に。で、それをもともとラスボスと呼ばれていた小林幸子さんで、紅白歌合戦で、ものすごく大きな衣装とか身にまとってたでしょ。もういらないんですよ、そういう人。本当に。この世の中に。テレビに出てもらえたら困るから、本当に次から次へと若手の人たちが勘違いするから。で、経費倒れにもなるし、もともと曲と歌詞だから、音楽業界は。そこはしっかりしなかったらもうどうしようもないんです、本当に。そのもんだしね、余計なエネルギーの消費してって、そんなに悪いことする人、テレビ出さないよって話に持っていかなかったら、きりないんですよ、本当に。だからこれを、音楽業界の次の若手の人たちとか、しっかりと見ていれば、あ、本当に、紅白歌合戦出してもらえないんだっていうこと、ここ数年前でそれあったでしょ。だからそういうふうなことが実際あるっていうこと、もう小学生とか中学生じゃないんだから、いちいち僕は名指して言わなくても、自分たちの方が白状しないと。ライブツアーとかでこんな演出、過剰演出してしまいましたって、曲と歌詞で勝負ですよって、もう二十歳ぐらいの頃僕は言ってるんですから。だからその辺のところで、だから音楽番組でね、一応僕はどういう風に言ってるかっていうことを聞いていて、その経費的な部分と含めてね。だから、それで、例えば1万人集まらないんだったら、2000人規模の会館とかでコンサート行ったらいいし、ライブとか。で、もうちょっと小さな、まあ、ライブハウスだとか、そういうところだったら、数百人とか、まあ、そういう単位だと思うんですけども、完全に立ち見の人たちで。で、過剰演出をしないで、コンサートツアーをしっかりとできるかどうかなんですよ。お客様のポケットマネーは限られているから、それも枠は広がらないんです。人口ずっとこう少子化できてますからね。だから過剰な演出して、過剰な経費を使って、お客さんをたくさん集めてきても、他のお客さん取ってるだけなんですよ。わかります？音楽業界の人間同士で。
例えば昔ね、ラルク・アンシェルと、グレイというバンドと、まあ、ルナシーというバンドがありました。まあ、他にも、いろんなバンドがいっぱいありましたけども、じゃあね、この3つを、例えば過剰演出がないから、まあ、1回のライブ、まあ、3000円ぐらいで見に行けたとしましょう。ね。そしたら3つとも見に行けたと。しかし、過剰演出のある、ライブは、倍ぐらいの値段になってると。ね。そしたら、お客様からしたら、二つライブ行けたのに、まあ、ライブでもコンサートでもいいですよ、言い方。ね。まあ、余計なことしてる方は、エネルギーの残存量もあるんだよ。まとまったりゃいいんですよ。だから、まあ、スポーツ業界から何から何までも、人がいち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 言ってきたことすぐに忘れる人たち多いから、本当にもうとにかく建物作っちゃダメですよ。本当に余計な建物にしかならないから、もう作った後だから、あるから。で、人口はかなり少子化、もう人集まりにくくなってるのに、さらにむちゃくちゃなことして、どうすんのそのお金って、みんなの税金の食らいつきでって、もう訴えられるっていう話に何なるでしょう。そうでもしなかったら止まらないでしょ、ずっと永遠に作り続けるから。高速道路も同じ、山陽自動車道以外に、まあ、向こう側の、まあ、上流と言ったらいいのか、まあ、西宮市ぐらいの範囲である高速道路、千狩ダムの近くなどを通っていた、高速道路が見つかったんですけども、多分高速道路だと思うんですよ。いつの間にか作られてたんですよ。20年前なかったんですよ。人口減っていってるのになぜ高速道路が必要になるんですっていう話ですよ。たださえエネルギーの残存量問題があるから、車とかたくさん売っちゃダメなんだから。世界中それで消費量ずっと上がってきてしまったんだから。コロナウイルスの時だけ、渡航制限とかかかった時だけエネルギーの使用量は減ってるの。もうそんなこと僕のホームページ青いケースが36番にしっかりデータ出してるから、国連発表のデータで。だからもう学校教育からエネルギーの残存量問題をしっかりと教えておくしかない。で、それを軸にして物事動いてるんだよって、この人たちも出演できなくなってるんだよっていうところを見せつけなきゃなんない。だから今年の紅白で余計な過剰演出してた人間が出ていたら、今度は NHK が叱られる。だからもうその辺も BPO で言ったらいいんじゃないですか。もう物事固定して、倫理っていうところね、人としての倫理だから、道徳的なところ、だから人道的なところ、エネルギーの残存、まあ、普通に物事を裁判で考えたら分かるんですけども、50億人以上の命がかかっている件と過剰演出、どちらの方が優先順位上になるかって言ったら、50億人の命の方が絶対に上なんです。あなたたちはその身勝手極まりない、その年になってまだ目立ちたいのっていうような話、もういらないから、そういう人。これぐらい厳しい言い方しなかったら、音楽業界で年配の人たちに、若手の人たちとか言えないでしょ。先輩後輩があるから。若手って言ってももう40歳ぐらいの人、中堅どころ、なかなか言えないんでしょ。言えないからほったらかしになってるから、あんな演出してるんでしょ。まあ、もう各音楽業界、テレビ局は、まあ、紅白だけじゃなくて各、音楽番組でもう出しちゃダメだから、ああいうふうな演出した人もなしよって言われてもしちゃうんでしょ。でも、もうした人からも出なかったらいいんですよ。そこの事務所も。よっぽど良い曲出してきて、過剰演出しないんだったらいいよっていう話になりますけども、過剰演出をずっとやめない事務所の、歌手とか、まあ、バンド、アイドル、まあ、何でもいいですよ。とにかく音楽関係の人たち。ダメよ、仕事回せないよっていうことにしとかなかったら、きりないから。ただでさえ過剰競争なのに。っていうことを何年も前に言ってるんですよ。これはね、別の、だから小林幸子さんとかも言われていた方だから、そこで出なくなって、だから、もう20代でも、出すの禁止にしたらいいですよ。過剰演出をしてない人たちが、
で何か言い訳、どこからどこまでが過剰演出かわからないからなんか言い始めたら、もうこっちに対してあの喧嘩売ってるのをみなしますからね、本当に。全然真面目に取り込む気ないじゃないって。こんな人のどこが正社員なのって。役員は？もうこういうことになります。いつになったらその年になってまだ仕事覚えられないのって。仕事の仕方、何回も言ったじゃないですか。大阪ヒルトンホテルは伝票手書きだって。こんないちいち、あんなね、ガストとか、ああいう風なところで、ああいう風な電子機器を用いて注文してたでしょ。便利かもしれませんよ。便利かもしれませんけども、余計な経費かかりすぎ。で、そんなにたくさん お客さんずっと来てくれない。どこの店舗も。どっか店舗出してくるから。で、もうみんな店舗出しちゃダメなの。店舗出したらどこか潰れるから。そういう過剰競争をやめなかったら、建物を作るのにエネルギーが必要になるでしょ。石油とかガスとか石炭とかでも発電してるし、その資材を加工してるのに電気使ってるでしょ。その電気の元は石炭の火力発電所もあるんだから、ガス火力発電所も原発も全部限りあるんだから。だからこういうことはいつまでたっても覚えられない人向いてない。テレビ出るのに。だからホテルマンとしての、その、仕事の仕方として見たら、あいつ2回も3回も言われてまだ同じことしてるぞと。お前仕事ばこんでええわっていうことになるんですよ。仕事覚える気ないんだったらっていうことで。だから年齢なんかでも物事見ちゃダメ。本当に。で、ますます本当に、年配の人に、例えばね、50後半とか60歳の人に、注意できる人間がいるかって言ったら、同じ業界でなかなかいないでしょ。先輩後輩があるから。会社間のつながりとか、トラブルになったらとか、そういうふうなね。だからその辺のところで、しっかりとね、エネルギーの残存量問題がルールだっていうことをね、しっかりと皆さん、覚えてもらって、覚えられない人は仕事覚える気ないとみなしゃいいんです。どうでしたっけ、グレイとかってそんなに過剰演出してましたっけ。まあライトぐらいでしょ。昔のバンドジャンヌ・ダルクとか、シャムシェイドさんとかジシェイドさんとか、まあまあ、3、興味なぜつけたんだろうって、まあその、まあ時間軸を通して、いろいろ聞こえてる人たちと受け答え、実際グレイのメンバーの人たちと会って話とかしてるから、だから、そこは3をつけたりしなかったり、ちょっと、だから、対象人数が多すぎるから、僕だって誰と会ったかとか、もう全部が全部思い出すなんか不可能なんです、本当に。国会議員の方たちから、いっぱい、本当にいっぱい、もう国会議員で、それで、その後大臣になれた方も50人以上いらっしゃいますから、本当に、もう、覚えれない、本当に。で、このタイミングで放送したのを、その解体キングダムでね、ユーミンの件、淡井さんにもう一回言っといてもらって、それ証拠として置いといてって。で、それで音楽業界の人たちにちゃんと見せてね、仕事覚えるのかどうかっていうところ、閲覧数見たらわかるから、覚える気あるのかどうか。淡井さんの動画見なかったら意味ないよって。動画の閲覧者数でわかるからって。それバレるからって。あ、覚える気ないんだな、こいつら。っていう風に見られるよって。だから、今一般的なそのテレビ用とかね、何か世間に公表するような丁寧な言葉だけだったら伝わらないと思うんですよ。で、そうじゃない一般人、友達同士とかで喋ってる時に、やっぱりああいう風な、そういう風な言葉になりますから。で、それ言われるから、全てバレたら、エネルギーの残存量問題とか。で、後からお客様思うんです。なんであんな人のコンサート見に行ったんだろうって。思われたくないか思われたくないかですよ。だからそこまであの人は金に飢えていたのかっていうふうに最終的には見られます。だからそれは他の業界でも、エロの写真集、下着以上の写真集を出してる連中はそうだし、
売らなかったらよかったんですよ。だからエロまで金に変えるのって、そんな人間信じれるわけないじゃないっていう話になるでしょ。そういうことを皆さんしっかりと、覚えてください、音楽業界へのメッセージ、以上です。あと BPO の形を見といてくださいね、本当に。あとテレビ局の各役員の方たち、まあ対象者数が多すぎたら管理が大変でしょう、正直。音楽業界の人たちも長年活動してる人たちも含めると。だから例えばね、グレイの皆さんが自分のそのところのレーベルを潰して、まあ、いらない社員をまあ切り捨てるような形でね、一回解体して、で、まあ、知名度はグレイの皆さんがあると。で、良い曲を我々に提供したら我々が歌うから、その分お金これだけ、まあ 2.5% 回すからとか、全体売上のね、全体売上ってその1曲のですよ。だからそういうような形とかも一つの方法だし、知名度を生むのは事実としてありますから、一般人の人たちに顔と名前を覚えてもらわなかったらどうしようもないですから。だから、いや、それでね、数を、整理整頓した方がいいんじゃないかと。あと曲のクオリティ自体に、コンスタントにレベルの高い曲を出そうと思ったら、そのバンド内だけじゃかなり無理あるでしょう。ライブ回ってテレビに出演して曲作りもしなきゃならないっていう形になってくると、その辺のところで、先ほどのケースみたいな形でね、で、その曲だったら正直売れんわっていうのは、ありますんでね。仕事としてしてるんだから、やっぱりそういうふうな経済原理っていうのはもう、全員、みんなついてきてるものだから、一般人の人たち。公務員の人も結局、地方交付税法とかそういうふうな関係の法律があって、計算式あるんですよ。なかなか、例外とかでお金が回ってくるっていうことはないんですよ。だから公務員のしてる仕事の人を、もともと公務員がしていた仕事まで今人材派遣会社の人たちに切り替わってるんですよ。これは現実だから、まあだからその辺も含めて、まあ、ゲームの話ですけどね、僕の提案で作ってもらった現在名称別行という名前の我が天下と我が天下戦国風部というゲームで、まあ、戦魔というものがあるんですけども、そこで表現されている豪華っていうのは、なりわいと本、火と書いて豪華って読むんです。なりわい仕事で、豪華な衣装とかそんなもの作った後で燃やさなあかんのにっていうことで燃えてるんですよ。真面目な話しといて最後にこういうふうなこと言っていいかな、どうかなとか悩みながら思いながら言ってるんですけども、一応言っておきます。定期的に僕はずっと言い続けなきゃみんな覚えれないんですか。もう音楽番組の方で言ったらいいじゃないですか。もう我々の番組も過剰演出なんかしないよって、炎なんかいちいち出してたら淡井さんに怒られるからっていうことで、ボーナス下がるからって、全員一律で。それぐらいしなかったらしちゃうんでしょ。で、その理由とかね、しっかりと覚えてもらって。もうそうじゃなかったら無理ですよ。この社会本当に。だって、石油とガスの輸入がもう10年後に、もうほとんど輸入止まっても全然おかしくないから。今のままだとね。ほぼほぼ何も変わってないですから。車を売らなかったらよかったんですよ。電気自動車一本化で新車は。あと水素自動車。あとは中古のガソリン車が余ってるんだから、それ国内で売ってりゃよかったんですよ。そしたら生産ライン止まるでしょ。生産ライン止まったら、だいぶ火力発電所を稼働させなくて済みますよ。本当に。
もう今年のゴールデンウィークではっきりしたんですよ。愛知県のどこの市だったか忘れましたけども、豊田市じゃないです、別の市なんですけども、ゴールデンウィーク工場が全部止まって、ほぼほぼ全部止まって、僕も全部確認なんかできるわけないから、こういう言い方でしか言えない。で、震災性カネルギーで、その日の、日中のね、電力 86% を震災性カネルギーで賄えてるんですよ。もちろんゴールデンウィークの時期だから、エアコンとか使ってないと思いますよ。だけども、それが現実だから、とにかくみんなで節約しないとっていうことで知恵を凝らすしかない。工場の稼働を止めるしかないっていうことなんですよ。ただ、河川水門回式ダム発電とか地下水流トンネル発電とか作ってもらわなきゃ困る。それで発電をするわけですから。まあ、耐用年数は50年くらい使えるとは思いますよ。大きな地震、震度6とか5強とかはない限り。まあまあ、たまにギア交換したりするぐらいで。まあ、タービンの方もそうでしょうけども。まあ、コイルも基本的には40年ですけども50年ぐらい、まあ、使用したらいいんじゃないかなとか僕思ったりするんですけども、わからないですよ。本当はこういうタイプのコイルは、20年ぐらいで交換してるから10年ぐらいで交換してるからかもしれない、わからないですよ本当に。だからその辺のところはいろんな発電所によって全然違うから、原発ももともと5万キロワットとか10万キロワットとか30万キロワットとかだったんですよ、1秒間の発電量はね。で、それが今現在だったら125万キロワットとか135万キロワットとかになってるから、だから仕組みとかは全然変わってきてるから、多分、それは物見てみないとわからないっていうことになるんですよ。で、正直、その時に作った人たちは、その40年後なんかもう仕事引退してるじゃないですか。現場で指揮してた人たちなんか特にね。もう、作った人たちですらわからんことを、分かるわけないでしょう。とにかく自分たちでできる分かることの節約をしっかりしなければならないっていうことになるんです。だね、その松任谷由実さんの、ドラゴン、本当のところいつの映像だったのかなっていうのはありますね。一応ね、僕も見たし、言っておかなきゃならないかなと思って、言っときました。で、まあ、もう動画は、その、ハードディスクドライブの方の動画はもう削除したい、あんまり証拠を残しばっかりしようとしてってもものすごい量になるから、1テラバイトとかって。以上です。音楽業界や、各、テレビ局の皆さん、しっかりとご対応のほどご協力のほどよろしくお願いいたします。皆さん、チャンネル登録と、私が YouTube にアップロードした時の着信通知の設定と、まあ、その着信通知の設定がわからない人は身の回りの方に聞いていただいたり、販売店の方に聞きに行ってください。みんなもう操作方法わからないから、そういう登録をしないだけで、覚えたら覚えたで、便利なんですよ。自分たちがね、これ一般人の人に、徐々に伝わっていきますから。自分たちを核として、コアとしてね。で、まあ、自分の見たい動画とか、着信通知こういうふうに、新しい曲とか動画で上がってきた着信通知来るよ、分かるよっていうようなことがね、伝わったら、それはそれで、まあ、音楽業界にとってね、プラスになるでしょうし。まあ、変なもん、舞台装置早く溶かすことですよ。燃やすかね、木製であれば、バイオマス発電機。だから、もうないかもしれませんけども、なんかだいぶ前もその映像見たような気がするんですよ。以上です。皆さんご協力のほどよろしくお願いします。